片恋。芥川龍之介。一緒に大学を出た親しい友達の一人に、ある夏の午後、京浜電車の中で会ったら、こんな話を聞かせられた。この間社のようで Y へ行った時の話だ。向こうで宴会を開いて、僕を招待してくれたことがある。何しろ Y のことだから、床の間には石板釣りの乃木大将の掛け物がかかっていて、その前に増加のボタンがいけてあるという体裁だがね。夕方から雨が降ったのと、人数も割に少なかったのとで、思ったよりは感じが良かった。その上2階にも一組宴会があるらしかったが、これも幸いと土地柄に似ず騒がない。ところが君、お酌人の中に、君も知っているだろう。僕らが昔よく飲みに行った湯の女中に、お徳って女がいた。鼻の低い、額の詰まった、あそこ中での茶目だったやつさ。あいつが君、入っているんだ。お座敷付きで、お調子を持って他の放輩並みにおつにツンと済ましてさ。はじめは僕も人違いかと思ったが、そばへ来たのを見るとお徳に違いない。物言うたびに顎をしゃくる癖も昔の通りだ。僕は実際無情を感じてしまったね。あれでも君、元は志村の岡惚れだったんじゃないか。志村の大将、その自分は大真面目で青木堂へ行っちゃペパーミントの小さな瓶を買ってきて、甘いから飲んでごらん、などとやったものさ。酒も甘かったろうが、志村も甘かったよ。そのお徳が今じゃこんなところで商売をしているんだ。シカゴにいる志村が聞いたらどんな心持ちがするだろう。そう思って声をかけようとしたが遠慮した。お徳のことだ。前には日本橋におりましたくらいなことは言っていないものじゃない。すると向こうから声をかけた。ずいぶんしばらくだわね。私が湯にいる自分にお目にかかったきりなんだから、あなたはちっともお変わりにならない。なんていう、お徳のやつめ、もう来た時から酔っていたんだ。が、いくら酔っていても久しぶりじゃあるし、志村の一件があるもんだから、大いに話が持てたろう。すると君、他の連中が気を回すのを義理だと心得た顔色で、わいわい騒ぎ立てたんだ。何しろ主人役が音頭をとって、逐一白状に及ばないうちは席を立たせないというんだから始末が悪い。そこで僕は志村のペパーミントの話をして、これは私の親友に肘を食わせた女です。バカバカしいがそう言った。主人役がもう年配でね、僕は初めっからおじさんに連れられてお茶屋へ上がったという格だったんだ。すると、その肘というんで、またどっと来たじゃないか。他の芸者まで一緒になって、お徳のやつを冷やかしたんだ。ところが、お徳こと、福龍のやつが承知しない。福龍がよかったろう。八犬伝の龍の講釈の中に、有楽自在なるを福龍と名付けたり、というところがある。それがこの福龍は、大いに有楽不自在なんだからおかしい。もっともこれは余計な話だがね。その承知しない言い草がまた大いにロジカルなんだ。志村さんが私にお惚れになったって、私の方でも惚れなければならないという義理はござんすまい。さあ、それからまだあるんだ。それがそうでなかったら、私だってとうの昔にもっといい月日があったんです。それがいわゆる片恋の悲しみなんだそうだ。そうしてその挙句に、エギザンブルでもあげる気だったんだろう。お徳のやつめ、妙なのろけを始めたんだ。君に聞いてもらおうと思うのは、そののろけ話さ。どうせのろけだから、面白いことはない。あれは不思議だね。夢の話と色恋の話くらい、聞いていてつまらないものはない。そこで自分は、それは当人以外に面白さが通じないからだよ、と言った。じゃあ、
小説に書くのにも夢と色恋とは難しいわけだね。少なくとも夢なんぞは感覚的なだけになおそうらしいね。小説の中に出てくる夢で本当の夢らしいのはほとんど一つもないくらいだ。だが恋愛小説の傑作はたくさんあるじゃないか。それだけまた後世に残らなかった愚作の数も思いやられるというものさ。そう話が分かっていれば大いに心強い。どうせこれもその愚作中の愚作だよ。何しろお得の興奮を真似ると、まあ私の片恋っていうようなものなんだからね。せいぜいそのつもりで聞いてくれたまえ。お得の惚れた男というのは役者でね。あいつがまだ浅草田原町の親の家にいた自分に公園で見初めたんだそうだ。こう言うと君は宮戸坂時技の馬の足だと思うだろう。ところがそうじゃない。そもそも日本人だと思うのが間違いなんだ。ケトウの役者でね。何でも反動だと言うんだから笑わせる。そのくせ、男はその男の名前も知らなければ居所も知らない。それどころか国籍さえわからないんだ。女房持ちか独り者か、そんなことはもちろん聞くだけ野暮さ。おかしいだろう。いくら片恋だってあんまり馬鹿げている。僕たちが若竹へ通った自分だってよしんば語り物は知らなかろうが、先方は日本人で芸名将棋くらいなことは心得ていたもんだ。そう言って僕がからかったら男のやつムキになって、そりゃ私だって知りたかったんです。だけどわからないんだから仕方がないじゃありませんか。何しろ幕の上で会うだけなんですもの。という。幕の上では妙だよ。幕の中でというなら分かっているがね。そこでいろいろ聞いてみると、その恋人なる者は活動写真に写る西洋の蘇我屋なんだそうだ。これには僕も驚いたよ。なるほど。幕の上でには違いない。他の連中は悪いオチだと思ったらしい。中には、嫌におやらかしやがる。なんて言った人もある。船着きだから人気が荒いんだ。が、見たところ、どうも男が嘘をついているとも思われない。もっとも目はだいぶんトロンコだったがね。毎日行きたくっても、そうはお小遣いが続かないでしょ。だから私、やっと一週に一遍ずつ行ってみたんです。これはいいが、その後が降っている。一度なんか、おっかさんにねだってやっとやってもらうと、満員で横の隅のところにしか入れないんでしょ。そうすると、せっかくその人の顔が映っても、妙に平べったくしか見えないんでしょ。私悲しくって悲しくって。前掛けを顔へ当てて泣いたって言うんだがね。そりゃ恋人の顔が幕なりにぺちゃんこに見えちゃ悲しかろうさ。これには僕も同情したよ。なんでも、12、3度その人が違った役をするのを見たんです。顔の長い、痩せたひげのある人でした。大抵黒い、あなたの着ていらっしゃるような服を着ていましたっけ。僕はモーニングだったんだ。さっきで懲りているから気線を制して、似ていやしないかって言うと、すまして、もっといい男。さあ、もっといい男は厳しいじゃないか。何しろあなた、幕の上で会うだけなんでしょう。向こうが生き身の人なら言葉をかけるとか、目で心意気を知らせるとかできるんですが、そんなことをしたって写真じゃね。おまけに活動写真なんだ。花見離さずとも行かなかったわけさ。思われるって言いますがね。思われない人だって思われるようには仕向けられるんでしょう。志村さんにしたって私によく青いお酒を持ってきちゃくだすった。それが私のは思われるように仕向けることもできないんです。
ずいぶん因果じゃありませんか。いちいちごもっともだ。こいつにはおかしい中でもつまされたよ。それから芸者になってからもお客様を連れ出しちゃよく活動を見に行ったんですが、どうしたわけかぱったりその人が写真に出てこなくなってしまったんです。いつ行ってみても迷金だの地駒だのって見たくもないものばかりやっているじゃありませんか。しまいには私もこれはもう縁がないもんだとさっぱり諦めてしまったんです。それがあなた。他の連中が相手にならないもんだから、男は僕一人を捕まえて喋っているんだ。それも半分泣き声でさ。それがあなた。この土地へ来て初めて活動へ行った晩に、何年ぶりかでその人が写真に出てきたじゃありませんか。どこか西洋の町なんでしょう。こう敷石があって、真ん中になんだか青桐みたいな木が立っているんです。両側はずっと西洋館でしてね。ただ写真が古いせいか、一体に夕方みたいに薄ぼんやり黄色くって、その内や木がみんな妙にブルブル震えていて、そりゃ寂しい景色なんです。そこへ小さな犬を一匹連れて、その人があなた、タバコをふかしながら出てきました。やっぱり黒い服を着て、杖をついて、ちっとも私が子供だった時と変わっちゃいません。ざっと10年ぶりで恋人に巡り合ったんだ。向こうは写真だから変わらなかろうが、こっちは男が伏流になっている。そう思えばかわいそうだよ。そうして、その木のところでちょいと立ち止まって、こっちを向いて帽子を取りながら笑うんです。それが私に挨拶をするように見えるじゃありませんか。名前を知ってりゃ呼びたかった。呼んでみたまえ。気違いだと思われる。いくらわいだってまだ活動写真に惚れた芸者はいなかろう。そうすると、向こうから小さな女異人が一人歩いてきて、その人にかじりつくんです。弁士の話じゃ、これがその人の色女なんですとさ。年を取っているくせに、大きな鳥の羽なんぞを帽子につけて、いやらしいったらないんでしょう。男は焼けたんだ。それも写真にじゃないか。ここまで話すと、電車が品川へ来た。自分は新橋で降りる体である。それを知っている友達は、語り終わらないことを恐れるように、時々目を窓の外へ投げながら、やや荒々しい口調で話し続けた。それから写真はいろんなことがあって、結局その男が巡査に捕まるところでおしまいになるんだそうだ。何をして捕まるんだか、男は詳しく話してくれたんだが、あいにく今じゃ覚えていない。大勢寄ってたかって、その人を縛ってしまったんです。いいえ、その時はもうさっきの往来じゃありません。西洋の居酒屋かなんかでしょう。お酒の瓶がずっと並んでいて、隅の方には大きなオウムのカゴが一つ吊り下げてあるんです。それが夜のところだと見えて、どこもかしこも一面に青くなっていました。その青い中で、私はその人の泣きそうな顔をその青い中で見たんです。あなただって見ればきっと悲しくなったわ。目に涙をためて、口を半分ばかり開いて。そうしたら予備子が鳴って写真が消えてしまったんだ。あとは白い幕ばかりさ。男のやつの文句がいい。みんな消えてしまったんです。消えて儚くなりにけりか。どうせ何でもそうしたもんね。これだけ聞くと大いに悟っているらしいが、男は泣き笑いをしながら僕に嫌味でも言うような調子でこう言うんだ。あいつは悪くすると君ヒステリーだぜ。だがヒステリーにしても嫌に真剣なところがあったっけ。ことによると
写真に惚れたというのは作り話で、本当は誰か我々の連中に肩恋をしたことがあるのかもしれない。二人の乗っていた電車は、この時白母の新橋停車場へ着いた。